もうみんな先生の話より自分座ってる方見てたんで、すごいなんか照れました。高校年代2冠達成、青森山田高校の皆さんにインタビュー。さらに真っ先で怒られますよ、おふざけしたら。バンナーレ八戸の青森山田 OB トリオも登場。青森サッカー界をリードする男たちの素顔とは。今週は30分スペシャルでお送りします。まずは佐々木選手、美濃田選手、飯田選手にお越しいただきました。よろしくお願いします。お願いします。佐々木選手、美濃田選手に加え、今シーズン東京ヴェルディから飯田選手が加入。バンナーレ八戸に青森山田 OB トリオが誕生しました。揃いましたね。 3学年ですね。ちょうど学年的には佐々木選手が3年生の時の2年生1年生ということで、はい、あの後輩たちが先日 の選手権優勝しましたけども、どうですか心境的には。僕はあの全試合見たんですけど、お、はい、強すぎるな強すぎるなと。98プレミアリーグも優勝して、選手権も優勝というところで、まあ僕らと同じなんで、はい、まあギリギリよしとギリギリよしと、はい、しています。います。フォワードの米谷選手がちょうど多分佐々木選手たちの代の優勝を見て、青森山田に行きたいって思ったっていう話を確かしてるっていう話でしたけど、それ聞いてどう思いますか。いや、まあ僕ではないと思うんですけど、やっぱり見てた人はもうちょびっとしか出てないので。ちょうど、ね、地元出身じゃないですか。 そのあたりというのはなんかすごくいいのかなと。今年も結構青森県出身の人が多かったんで、うんうん、まあ、そこも含めてちょっと自分たちの時に似てるなというか、嬉しく思います。そうです、はい。ちょっと一旦ここ順番変えさせていただいて、はい、飯田選手、あの、はい、ご自身も高校時代は全国を取って、はい、はい、まあ、自分たちの代は結構メンバーも揃ってたんで、はい、ね、いや、 あのやっぱ、はい、まあ、2年生の時にいい経験させてもらったので2年生の時っていうのは要するに美濃田選手が3年生の時ということで、はい、あの美濃田選手は、まあ、僕たちも優勝したんで、まあまあ同じかなとは、まあ同じぐらいかなって。あれすごい、あの両サイドからこう見られてますけど、はい、ベスト16でしたすいません、真っ先で怒られますから、こんなふざけてたら怒られますから。でも、ね、ベスト16って言いますけど、全国でベスト16って普通に考えたらすごいんですよ。すごいです。山田なんでね、やっぱベスト16じゃないですよね。ベスト16じゃないです。一個上が優勝して、はい、すっごいプレッシャーでもう本当毎日みんな寝れないぐらい、はい、あのきつい日々を過ごしてきた中でのやっぱ選手権だったんで、はい、まあちょっとやっぱり寝不足が出たかなっていうところはあるんですけども、ね、あまりにもね、ちょっとね、まあまあいい経験して下が優勝したんで、はいはい、まあ、それはそれでこう、はい、山田の歴史としては良かったんじゃないかなと思います、はい、めちゃめちゃ寝てました、郷田さんは寝てました、寝てました、めちゃくちゃ寝てましたあれちょっと今状態違う、何がなんか寝不足でやっぱ入ってくるときは、八戸に入ってくる前は連絡とかしたんですか、お二人。そうですね、ちょっと甲斐さんには怖くてできなかったんですけど、おお、はいはいはい、甲斐さんにはもう決まったその日に連絡しました、ね、あの美濃田選手は どういう声をかけたんですか。いや、もう本当分かんないことだったら何でも聞いてっていうのを言ってましたしいろんな先輩いるけど一番の味方だよって伝えて入ってきなとは一応言いましたけど、ね、はい、なあ、はい、怖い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 、何ですか、なあが一番怖い、なあ、はい、ここで先輩たちに後輩飯田選手について聞いてみました。やっぱ大学でもすごい活躍してたし、プロ決まるのもやっぱこうすごい上のレベルだったんで、うん、正直俺がこう来るって知った時は、うん、うしょっていう、あ、お、いいよ、そう、いい選手来たっていう、そうです、ありがとうございます丁寧、やり取りが丁寧
そうです。でもう連絡が来てなかったんで、はい、グループがあったんですけど、新しい、はい、あの今年のチームのグループ、あー、はいはい、でこう新加入選手がこういろいろ追加されてきて、はい、あれ、はい、え、ちょっと待ってってこう押して、はい、だよなみたいな、飯田 だよなと、はい、こいつに LINE して、はい、で来たよ、はい、あ、僕連絡来てました、はい、え、俺には来てないぞ僕は言いました、甲斐さんに連絡しないと、そういうのもちゃんと細かく言ってます甲田、はい、さんから来た連絡は、はい、あのスタッドレスタイヤにした方がいいよそれ重要ですよ、それは重要、そっちの方が重要かもっていう連絡が来ました俺は別に大事スタッドレスの方が大事です甲斐さんに連絡した方がいいは来てないと、はい、来てたの、はい、もう直接しっかり言えよって言われてましたね。もうコントロールされてる、飯田選手がコントロールされちゃってますよ。そんなことないですよ。最後に今シーズンの意気込みを聞きました。今まで結構ふざけたこと言ってたんですけど、はい、結構ガチなこと言うと、はい、目の前の試合に勝つ、そしてその勝つためのゴールを俺が取れればと思ってます。どれぐらいとか聞いてもいいんですか、そのあたり。どれぐらいじゃないですよ、まずその試合程度ですよ。あ、政治とかじゃなくて、もう目の前の試合見たら分かるっすよまず目の前の、いや、素晴らしい、素晴らしい。ミロダ選手、お願いします。やっぱりあのリーグ最初失点、はい、あの全クラブの中であの一番失点を少ないクラブにしたいなと思いますし、その中でも僕がディフェンスの中心として、あのその目標に向けてあのやっていけばチームの J2 昇格が見えてくると思うので、まあ、そこをこう突き詰めてやっていきたいなと思います。はい、飯田選手は、まずは、まあ、みんなからの信頼を得て1試合でも多くの試合に出るっていうのが目標で、まあ、リーグ最少失点っていうのは当然目指してますし、まあ、そうすればおのずと、まあ、順位っていうものは上がってくると思うので。 J2 昇格を目指す新シーズンは今日この後アウェーの大宮戦で開幕。ホーム開幕戦は来月17日日曜日、昨シーズン3位の富山を迎え撃ちます。そしてホーム開幕戦では2つの無料招待キャンペーンが。青森県民デーとして県民限定でメインスタンド A 席に50組100名様をご招待。さらに J リーグ無料招待キャンペーンも、芝生席に500組1000名様をご招待します。まだスタジアムで観戦したことがないという方も、この機会にブラスタへお出かけください。皆さんの今シーズンの活躍期待してますので、あの怪我ないように準備をして、あのシーズン開幕を迎えてください。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。あの、あれですか、ちなみにあの黒田監督 J は行きましたね。そっちもすごい仕方やろかな、そっちもすごい仕方ですかね怖いになっちゃうよね、すごいすごすぎて怖いになっちゃうすごすぎて怖いになっちゃう怖いになっちゃう飯田選手、飯田選手ですか。いやでもすごいですよね声通ってるこの後は青森山田高校の優勝メンバーが登場。選手と監督の素顔に迫ります。続いては U18 プレミアリーグ全国高校サッカー選手権の2冠達成。青森山田高校サッカー部、正木正則監督、山本虎キャプテン、米谷総司選手にインタビュー。正木監督、2冠達成おめでとうございます。ありがとうございます。どうですか、だいぶあの時間経ちましたけど。そうですね、もう新チームの大会も一つ終わってるんで、はいはい、もう遠い昔のような話ですけど、はい、まあ、でも本当に2冠達成できたっていうのは本当貴重な体験させていただいたなと思います。はい、山本キャプテンどうですか、あの多分地元出身ですし。いや、もう帰ってきた後はもうすごい、外出たらもうすぐ声かけられるぐらいだったんで、もうすごい反響っていうか、
お祝いのメッセージをもらいました。あの米谷選手もどうですか、青森市出身ということで。おばあちゃんとかあんま会ってない親戚の人からも泣いてメッセージくれたんで嬉しかったです。かなり反響あったということで。米谷選手は先日母校の青森市立浪立小学校を訪問、児童に向けて優勝を報告しました。体育館入った瞬間にも歓声がすごくて、みんな先生の話より自分座ってる方見てたんで、そのぐらい注目されててすごいなんか照れました。どんなことをやったんですか、その会では。小学生のサッカーしてることパスしたり、小学生に夢を追う大切さについて話したりしました。山本キャプテンも母校の青森市立浜田小学校へ。掃除も言ってね、すごい先生の話じゃなくて自分たちをずっと見てるような感じでした。先生の話も聞くことも大事ですよね。はい、大事です。そうですよね。そうですよ、もちろんね。そうですよね。生徒たちがそういうふうに育つっていうのを見ててどういうふうに感じます？今の小学生が今度青森山田に来て、はい、同じようになってほしいと思いますし、それが青森のサッカーが活性化する一つの要因でもあると思うので。素晴らしいですよね、はい、母校に戻って夢講話をすると、はいはい、私も聞いてみたいですよね。ちょっとそうするとプレッシャーかかっちゃうんですよね。この後は青森山田サッカー部の強さの秘訣に迫ります。2冠を成し遂げた強さの秘訣とは。例年感じる、あ、今年のチームはって思うような雰囲気がスタートの時からあって、目標に向かってやろうという選手たちが多かったので、そういうパワーを持った子たちが集まった学年かなと。どういうところから感じるんですか？いや、もう本当に苦しいこととかでも前向きにトライするというか、はい、取り組む姿勢があって、苦しい時こそみんなで声かけ合ったり、もっとやろうよっていう声を出す選手が非常に多かった印象があって、だからまあ山本だけではなく他の選手たちも本当にキャプテン心を持ってやろうとしてくれたので、そういう選手が多い時っていうのはかなり確率高く優勝できてたので、そこは今年も自信持てた一つの要因かなと思いますけど、はい、部員205人を束ねた山本キャプテンは、チームの中には、まあ、言っても聞かない選手っていうのは、まあ、少なからずいたので、まあ、そういう時は、まあ、ミーティングを多く入れたりはしました。結構やっぱり言うこと聞いてくれないチームメートもいた大変さがあったわけですね。小学生の時からリーダーシップを発揮してきたという山本キャプテン、正木監督にはどう見えていたのでしょうか？全体のことを考えながら、そして周りがこうスッと言葉が入ってるなっていう印象があったので、もう自然とトラなんだろうなという感じで、はい、キャプテンにはしましたけど。米谷選手から見て、キャプテンスッと入ってくる感じですか？はい、もう小学校の時も違うチームだったんですけど、ずっとキャプテンはトラだなと思ってたので、しっくりきました。しっくりきた。なんかキャプテンとして意識してたことあるんですか？自分だけがキャプテンシーとかじゃなくて、きつく言うだけじゃ多分聞いてくれない選手はいたと思うんで、まあ、そういう時に、まあ、2人だけで話し合ったりっていう、まあ、優しく声かけたりっていうのは意識してました。正直もう無理かもって思う時ってあったんですか？インターハイ負けてからはもうその時期はきつかったです。みんな3冠目指してたんで、それがなくなった時のダメージっていうのは、まあ、自分も相当ありましたし、正直新チームスタートしてからほとんど負けを知らないで来てたので、暗かったですよね。どうやって立ち直ったんですか？夏の遠征で、まあ、試合したり、まあ、帰ってきて練習して、自分たち その弱いところっていうのを見つけれたんで、まあ、そういうところをしっかりやって、あと2巻やろうってみんなでミーティング重ねたんで、まあ、それでチームがもう一回同じ方向向けたと思います。結構じゃあやっぱ喋ってるんですね。はい、これやっぱり喋ってる台は強いっていうイメージですか？
そうですね、まあ、多分指導者から言われることよりも仲間同士で確認し合って言えばもっとそのつながりというか、はい、責任というのは生まれると思いますし、選手ミーティングというのはすごい自発的にやるようになっているし、そこはもう強いチームの秘訣だなと思いますね。まあ、正木監督がヘッドコーチ時代ですか、2016年の青森山田が全国制覇をしている台を見て中学校に入ってきたというふうに聞いてるんですけど、まあ、当時で言ったら、まあ、いろんな青森県出身の選手が活躍しているのを見てたので、まあ、家も近いのでプレミアリーグのホーム戦を見に行ったりとか、本当に身近な選手がこうやって全国で活躍しているのを見て自分もここに立ちたいと思って、まあ、すごい試合を見てました。選手権の決勝をテレビで見てて、で優勝するのも見て、ですごいなと思って、まあ、自分もこうなりたいなと思って山田入りました。ここでバンナーレ八戸に所属する青森山田 OB からのメッセージを。すると、座り方が欧米だ。ダメですか、この OB ちゃんとこうしない。じゃあまず正木さん、本当にすごいプレッシャーの中優勝おめでとうございます。全試合見させていただきました。僕ももう一度指導してください。選手はサッカー人生これで終わらないと思うので、思い出というかもう過去の話なんで、まあ、今でもこうやって山田で取材されてるみたいに山田っていうのはついてくるし、まあ、そこはしっかり誇りに思っていいと思うので、それを自信にしてこれからも頑張ってください。一緒に試合しましょう。大学行ってからが勝負だと思うんで、本当大学に向けてどれだけ自分がいい準備をするかで先が決まると思うので、いい大学でスタートできるように頑張ってください。二冠できたっていうのは本当にすごいことだと思います。おめでとうございます。やっぱ青森山田のブランドって本当にすごいので、まあ、大学行っても外の世界でも青森山田の誰々って言われることが多いので、まあ、そういうの自覚持って生活していてもらえればなというふうに思います。正木監督どうでした、今の OB のお話聞いて。ここがゴールじゃないよと、卒業後常に青森山田っていう看板を背負って戦うんだよっていうことを喋ってたので、素晴らしいメッセージだなと、はい、本当こんな素晴らしい人間になったんだなとほっとしてます。よかったですね。バナルの、ね、OB3 人よかったですね。どうですか山本選手今のお言葉聞いて。もうここからがスタートだと思ってるんで、本当に大学で1年目から活躍できるように、まあ、今の時期をしっかり大事にしていきたいなと思います。まあ、この3人のようにプロになるように頑張っていきたいと思います。もう目指すところはプロというところで、はい、はい、正木監督に次なる目標を聞きました。また一からチーム作りが始まりますので、まあ、その今の選手たちとこの最高の景色をまた見れるように、また来年この番組に出れるように、はい、頑張って、はい、優勝しないと出れない番組みたいなので、サッカーを応援しているような感じで、はい、でも本当にまた、はい、新たなスタートですので、ね、本当に、選手たちと、はいはい、頑張って優勝を目指したいです、はい、またこのトロフィーが青森に帰ってくることを祈っておりますので、頑張ってください、はいはい、続いては青森サッカー界の未来を担う小学生が大奮闘、キッズチャレンジ。先週に続き今回もキック的当てに挑戦です。ボールを蹴って3つの的を狙います。チャンスは5本、パーフェクトならバンナーレ八戸のホーム戦チケットをチームメイト全員にプレゼント。今回の挑戦者は野辺地 SC の滝沢るきくん。ディフェンダーながらフェイントが得意なテクニシャンです。絶対全部落としてみるぞ。チームメイトの大声援を受けてまずは1本目決められるか。コースは
璧でしたが、ボール1個半、わずかに高かった。続く2本目、修正したいところでしたが、今度はコースもずれてしまいました。滝沢くん、どうやら少し緊張している様子です。おっと、ここでチームメイトが駆け寄って声をかけます。素晴らしいチームワーク。さあ、これで緊張も和らいだでしょうか。3本目です。いやー、高さを合わせてきましたが、コースが右にそれてしまいました。高さとコースの両立、これが難しいところです。さらに4本目、狙いを右の的に変えてきましたが、これもわずかに右へ。残りは1本、これはピンチ。おっと、ここで再びチームメイトが間合いを取って笑顔で声をかけます。ポンと肩を叩いて気合を注入。さあ、滝沢くん、チームメイトの激励に応えることはできるでしょうか。5本目です。おっと、これは的に当たったか、それともポールに当たって落ちたのか。先にポールに当たっていたら無効となりますが、 VAR の結果は、ただいまの結果、的に当たってます。やりました、1本的中。バンナーレ八戸の観戦チケット1人分ゲットです。途中どんなことを励まされたんですか。なんか一つでも当てたらなんかすごいみたいな感じで音一個だと思うね。まあ良かったですね。番組ではキッズチャレンジに参加したいクラブを募集中です。ドリブルタイムトライアル、キックマト当て、どちらでも OK。番組ホームページからご応募ください。キックオフ、青森フィリー。最後は J3 クラブのホームに J1、J2 クラブがやってくる YBC ルヴァンカップのお知らせです。今シーズンから YBC ルヴァンカップに J1、J2、J3 全60クラブが参加することが決定。バンナーレ八戸は来月13日、1回戦で津営元金沢と対戦。これに勝つと、野辺地町出身柴崎岳選手が所属する鹿島アントラーズと激突。会場はホームプライフーズスタジアムです。さらにこの難関を突破すると、3回戦は町田、大分、北九州のいずれかと対戦。元青森山田高校黒田剛監督率いる FC 町田ゼルビアとの対決が実現するかも。そしてルヴァンカップの開催を記念して無料招待キャンペーンが行われます。1回戦の金沢戦、メインスタンド A 席にペア50組100名様をご招待。バンナーレ八戸のホームページからご応募ください。締め切りは27日火曜日です。リーグ戦とは一味違う熱き戦い、 YBC ルヴァンカップをお見逃しなく。Giant feeling.